でちょっとお薬を、ね、5日分用意しますのでね、はい、で中身をちょっと説明して今言ってもらいますけど説明します。はい、お願いします。1つが1日1回で5日分です、はい、でこれ夜やってください、はい、今日夜ってご飯まだです、はい、じゃ今日の夜からやってもらっていいですかね。はい、わかりました、はい、でこの1日1回の方には今注射で打ったんですけどメロキシカム、はい、まあステロイドじゃないタイプ、非ステロイドの消炎鎮痛剤です。はい、まああの腫れを引かせたいんだよね。はい、消炎鎮痛剤。まあでも腫れずれたら。でそれにちょっとだけブドウ糖が混じって口当たりを良くしますね。明日朝起きて。はい、こっちは1日2回。はい、まあ今日の夜から。だから今日の夜は2袋飲ませます。混ぜていいですからね。はい、に入る薬はアモキシシリン抗生剤です。これも注射打ったやつですね。今注射はこのこれとこれを打ったんですけど、はい、それから次に、ね、あと他にもタウリン、はい、まあ、ちょっと肝臓を元気にする、はい、それからブドウ糖、こちらにもブドウ糖が入ります、はい、それから総合ビタミン、あと2つね、免疫力を高めるためにプロバイオティクス、はい、プロバイオティクスっていうのはあの腸の善玉菌です、はい、腸の善玉菌を補ってあげると、まあそれで腸の環境が良くなってくれると、はい、そうすると自分で治す力、免疫力が上がってきますね、はい、だから人間でもさ、ヨーグルト食べると風邪ひきにくいとかいうのも穴がついて嘘ではないですね、はい、あとアガリクス、アガリクスっていうのはキノコなんですけど、はい、私たちが食べる椎茸とか舞茸とかそういうキノコにもそうなんですけど、はい、このベータグルカンという成分が入ってます、はい、でアガリクスはこのベータグルカンがたくさん入ってるんですけど、はい、でこのベータグルカンもやっぱり免疫力を高めて治す力を促す、はいはい、でそういう自分に治す力を促しながら、はい、こういう薬でちょっと抑えれればと、はい、で抑えれ全然腫れが引かんかった場合には、はい、ちょっと検査して、はい、麻酔かけて、はい、切って、はい、こう中のを出したりとかね、はい、それすごくなかなかケアが大変だからね、なるべくなんとかこれで、はい、うん、ちょっとでも引いてくれれば、はい、あのしばらく薬を続けてもらうことになりますけどね、はい、とりあえず5日分出します。であと2月1日と3月1日はあのフィラリア予防の入ってないネクスガードというのを出しておきますから、はい、2月1日と3月1日はそちらを一応お出ししておきますね、はい、でちょっと大変ですけど一般状態観察しながらね、はい、あのどういう意味でしたっけ、はい、どういうね、はい、だからもし困ったことがあったら電話でいいですか、はい、相談してください、はい、とか困ったことっていうと、まあ、多分ないと思うんだけど、はい、便が緩いとかね、はい、食が進まんとかね、そういう時ですよね、はい、はい、じゃあ今お作りします、はい、どうぞ、はい。